皆さんこんにちは。星空写真家、タイムラプスクリエイターの成沢博之です。ここにございますアイフッテージシャークスライダーミニのご紹介をします。シャークスライダーミニはですね、私が今まで使用してきたスライダーの中で一番使用頻度の多いスライダーでございました。私は主に動画撮影とかタイムラプス撮影をメインで撮影してるんですけども、その中でもですね、やっぱりこのスライダーがすごい使いやすくて、いろんな場所に持って行ってですね、いろいろな作品作りをこのシャークスライダーミニとともにしてきました。このシャークスライダーミニの最大の特徴はレールを分割して運べるというところにあります。レールはワンタッチで着脱ができるため工具を必要としません。今これ3つのレールがついているんですけども、私は最大でレールを4本までもう1本ですね追加して4本までつなげて使用することがあります。比較的その軽量な装備で行きたいという時はレール1本もしくは2本、まあ、これだけでも十分なレールモーションが得られますので、プラス三脚1本で使用したり、こう今のようにレールを3つですねつなげるときは三脚にプラスこのサポートロッドをつなげて撮影するっていう風にしています。レールを4本使うときは三脚を2本使ってですね安定させるようにしています。このレールの裏にはですね4分の1インチネジと8分の3インチネジ、両方しかも複数空いています。三脚のネジ穴を変えるとか、変換するとかそういったストレスがなく使えるっていうのも細かいところですが気に入っているところです。このスライダーの最もコンパクトな運搬方法、使用方法ですねは、まあ、登山の時とかなんですけども、レール1本2本に三脚1本を使ってキャリッジの部分だけ持っていて、レールモーションだけかけるというような感じで、使うことがあります。まあ、このレールがかけられるっていうだけでも撮影の方法がかなり広がるので、可能な限り持ち歩くようにはしてます。でキャリッジにはですね水準器が付属しています。でこのキャリッジ自体もこう角度をつけるっていうのができるようになっていますので、斜めにレールを動かしたりということもできるようになっています。ただその場合はですね、反対側に重りをつけてバランスをとってですね、このキャリッジが下に下がらないようにするっていうような工夫が必要になってくるので注意が必要です。レールモーションをかけたタイムラプス撮影や、レールモーションを使って動画撮影ですね、滑らかな動きを表現したいという時は今、このついている電動モジュールを使って、スマートフォンのアプリで遠隔操作を行います。動画撮影においてはこれ電動ではなくて、手動マニュアルで、自分の手でこう操作してですね、素早く撮影を行いたいという時があります。そういう時はですねこの電動モジュールを外してフライホイールを装着することで、マニュアル手動での撮影ができるようになります。フライホイールを使用すると程よい抵抗というか負荷がかかるので、こういきなりグイッと動くことがなくて、ゆっくり動いてスムーズに止まるといったですね、そういったイージングをかけたような動画撮影っていうのもできるようになりますし、手動でのマニュアル撮影時に非常に滑らかな動きで撮影することができるんですね。この電動とそれからマニュアルですねの撮影の切り替えっていうのが一瞬でできるっていうのも、まあ、私タイムラプスも動画撮影も両方するんですが、この切り替えの速さっていうのは非常に魅力的だと思っています。電動モジュールとフライホイールは一瞬で着脱ができるので、その撮影の切り替えに時間を取られるっていうことがないです。荷物を運搬するときに余裕があるとき、まあ、車での移動のときとかは、このレールをもう1本接続して、4本で長いレールモーションを表現したりとか、あとここにあるですね X2 ミニというこの運台ですね、この電動運台をさらに加えて撮影することがあります。この横の動きをレールモーション、そしてこの X2 ミニで表現できるのが横の動きパンモーション、回転ですねと上下の動きティルトモーションを加えることができます。この横のレール、横のパンの動き、それから縦の動き、この3つの動きを、三軸モーションと言いますが、この三軸モーションが、使えるのがシャークスライダーミニ600プロというセットになります。三軸モーションを使うとこう被写体をですねこうトラッキングしていくような、撮影だったりとか、動画撮影でターゲットコントロールですね、ターゲットをしながら動いていくというようなこともできます。今はこの X2 ミニの上にカメラがついてますが、別売りのアクセサリー X2 ミニ用の L 字プレートをですねここに装着することによって耐荷重を3キロまでアップして撮影することもできます。またこの上の X2 ミニだけの機能になりますが、パノラマ機能にも
パノラマ撮影機能にも対応しています。カメラの焦点距離とかセンサーサイズを入力して、撮影の視点、それから終点、撮影が終わるところですねを入力すると、パノラマスティッチング用の撮影素材を撮影してくれるという機能があります。パノラマ撮影ってやっぱ少しずつ動かすのが面倒なので、自動でそれをやってくれるっていうのは非常に便利ですよね。私がシャークスライダーミニをですね評価しているのはですね、こういった利便性だけではなくてですね、スマートフォンの遠隔操作の時にですね使用できるモーションコントロールの豊富さです。徐々に動きが速くなって遅くなるっていうイージングをかけた動画やタイムラプス撮影ができますし、さらにスマホアプリの中でキーフレームっていうのを設定することができます。このキーフレームを設定することで、ここから違う動きをしてください、ここが違う動きをしてくださいっていうようなプログラミングができるんですね。このキーフレームを設定すること自体は、まあ、他社のスライダーでもできることで決して珍しいものではないんですけども、例えば左から右にこうレールをかけた後でレールが最後まで進んだら、そこでしばらく定点撮影を行うというような設定もできるんですね。例えばまあパンをしてこう右から左にパンをしてですね、ある程度行ったらストップして、朝焼けになってこう太陽の光でこう光のカーテンが落ちてくるようなところは定点撮影をするというようなこともシャークスライダーミニの場合はプログラミングができます。実はですね、この定点撮影までプログラミングできるっていうのはなかなか他社のスライダーではなくって、だいたいですねこう視点から終点まで動いたらそこで撮影が終わってしまうというようなものが多い中で、このシャークスライダーミニは定点撮影のところもプログラミングができるっていうのは、私としては非常に高く評価しているポイントです。実はこれができるモーションタイムラプス機器って少ないんですね。アプリ内のタイムラインコントロールはこういったモーション機器を使用した人であれば一発で分かるような UI ユーザーインターフェースになっています。初心者の人でも、まあ、どこをどういじればどういう動きをするのかっていうのはなんとなく分かるようなものになっていますので、初めての方でも安心して使用することができると思います。タイムラプス撮影時にはですね、今実際行っている動作なんですが、1枚写真を撮ったら動いて、1枚写真を撮ったら動いてというふうにですね、撮影中はピタッと止まっているとい う SMS シュートムーブシュートと言いますが、この動きをすることができます。これついてるかどうかっていうのは本当タイムラプス撮影では非常に重要で、1枚1枚の撮影素材がしっかりとシャープに撮れているので、後でタイムラプス動画化した時にですね、非常に高解像度な動画として仕上げることができるというものです。この SMS にもしっかりと対応していて、スローシャッターを行うこともできますので、私が得意としているような星空タイムラプスの撮影でもしっかりと活躍してくれます。タイムラプス撮影はパノラマ撮影をするときはですね、ここにつなげておりますけども、このモーション機器からレリーズの信号を送らなければいけないので、別途シャッターケーブルが必要になります。このシャッターケーブルはカメラのメーカーによってこの接続端子が変わってきますので、自分のカメラに合ったものをお選びください。それから今こうケーブルがつながってますけど、これ USB 給電をしています。スライダーのキャリッジと X2 ミニそれぞれにバッテリーが入りますが、そのバッテリーがちょっと残量が心もとないなという時はですね、モバイルバッテリーからこのように USB 給電をすることができますので、長時間の撮影においてもしっかりと動作をすることができます。シャークスライダーミニ600プロのセットを購入するとですね、この三軸モーションをするための一式のセットプラスカメラバッグがついてきます。でこのカメラバッグですね、非常に使いやすい大きめのものになっていまして、まあ、こういうレールの収納もしやすいですし、そんなに大きくない小型の三脚であればそのカメラバッグに入れるようなこともできます。スライダーを使いたいけどどんなカメラバッグで運搬していいかわからないという方はですね、そのシャークスライダーミニ600プロのセット品を一式購入することをお勧めします。